シャロムダジャハオチョネミダ天国カウジンです。よくね受ける質問があってね、天国でね、何かっていうとそれはね、主文がうまく掘れませんっていうことなんですよ。まあ逆のこともあるけどね、主文掘れるんだけど白文が掘れないっていうことね。まあ主文と白文とは何かっていうと、主文っていうのは文字の方を浮き上がらして掘る方ね、で白文っていうのは文字の方をへっこまして掘るスタイルですね。まあこれはね、篆刻やる上ではこの主文というのと白文っていうのはね覚えておいた方が、時々ごっちゃになっちゃったりね、それがよくわからない部分があるけれども、これはね、この部分は絶対覚えた方がいい。これが白文ね、文字の方を彫り込んでいくでしょ、こっちの方は主文、文字の方を浮き上がらしていくっていうね、この2種類のタイプがあります。で、その主文と白文でやっぱりね、主文、文字の方を彫り残していくっていう方がねものすごく苦手っていう人が多いわけですよ。まあこれはね、やる前からもうちょっと難しそうだなっていう、その感覚がね、難しそうじゃない、細く彫ってったりとかさ、線を残さなきゃいけない、それが欠けちゃったらそれで字がなくなっちゃったりっていう、難しいっていうもうね先入観がものすごいわけ。白文ならいけるんだけれども主文が彫れませんっていう、そういうことですよね。これはね、どうしたらそれが解決できるかっていうことなんだけれども、簡単なんです。この理屈さえ分かっちゃえば、白文がもし掘れるんであれば主文も絶対掘れる方法をお教えします。まあね、簡単に言ってしまえば白文も主文もね同じ理屈なんですよ。同じ理屈、白文が掘れれば絶対主文が掘れる。なぜかというと、どうやればいいかっていうことなんだけれども、簡単に言っちゃうとね、ここにさ、分かるかな、ちょっと待ってね、ここにね白文あります。うわー細くて大変そうだなーと思います、思いますけれども、見てこれ白文と考えてみて、これを文字と考えない、文字と思っちゃうから難しい、これを白文と考えてみてください。白文とね、意識をちょっと変える、ここに線がこうあるじゃない、こういう線がね、こういう線がね、これは文字のこっちの赤い部分を線と考えないわけ、白い部分を線と考えるわけ。そうするとこれを文字と考えないね、文字と考えないとするとこれは白文として見ることができるんだよね。だから彫るときに白い線を彫っていくんだという意識、残すこの赤い部分を残すんだという意識ではなく、白い部分を掘っていくんだっていう意識なんですよ。これはね、なかなかちょっとこう説明してそう、ってなるかもしれないけれども、これねちょっとね掘りながらやってみますんで、その意識さえ分かってしまえば、白文も主文もどっちか、例えば逆の場合もあるよね、主文はうまくいくんだけど白文がうまくいきませんっていう人も同じ感覚でやればいい。白文が得意なら全て白文の方法で掘る、主文が得意であれば主文の方法で掘ることができればね、大概において、大丈夫だ。もう根本的に線が難しいってなると線を掘る練習をしなきゃいけないんだけれども、どっちかが得意である、どっちかにはなんとか頑張れば掘れる状況であれば両方掘れますということを今から お見せしますんで、ぜひご覧ください。どうぞ。さて、いきますよ。ここまずね、ここにこれは明るいというね、転生体の陰点だけれどもね、これを見たらもう大体言いたいこと分かったでしょ。この主文なんです。これがね、お日様があってこっちにお月様があります。これはもう完全に、白文の方法で彫ってください。要は この赤い部分が線なのではなくて、白文と 目の考え方変えてね、こっちの反転させてね、この白い部分、白い黒い部分を線と考えていく。ここの部分、ここの部分、ここの部分。そうするとここにね白文が浮き上がってきます。のでもう
苦手な人のパターンね、うん、苦手な人のために今からやりますんで、上手い人は全然違うやり方だけどね。で、あと書き順はそんな気にしないでいいから、好きなところでから掘り始めましょう。で、例えばいきますよ。ここの赤い部分を残すんではなくて、黒い部分をとりあえず掘っていきましょう。ね、一本入れたでしょ。次、こっちの黒い部分を掘っていきます。一回しか掘ってないよ。ぐーっと掘っていく。で、ここにも一本線があるから、ここにぐーっと入れていくね。で、ここにも線があるから、ここにも入れていく。ぐーっと、ぐーっと。で、ここくっついてないから、ここにも線があると考えてこう掘っていくね。ここに白文が一本線がありますから、ここにもこうこう、この細かいところもここを残していこうと思うときついから、こうやってぐー一本、こう2線がある、黒い線があると考える。赤い線は一切考えなくていいです。斜めの場合でも、こっから、これ難しいなと思うけど、こっからこのまままっすぐ入れてしまえば、全部は直線でできてるからね、直線でできてるからね。はい。で、あとここの、やだね、こういうね、小さい残さなきゃいけないところ、簡単です。どうするか、まず真ん中に点入れます。くるりと印材回してください。出来上がり、こんだけ。要は白文が掘れれば、一本線が掘れれば、とりあえず形になるということでね、まだ全然修正はしてないけれども、これでちょっと押してみようね。今拭いた形がこんな形ね。もうすでに字になってるでしょ。はい、と。わかりますかね。ここに明るいと、もう主文と白文がどっちなのかよくわかんない状況になってくるけれども、要はそういうことなの。主文も白文も同じ。これではちょっと太すぎるからね。あとはこれを修正していくだけなんです。ちょっと見てて、ね、ちょっとこれじゃあ太すぎるよね。太すぎるよね。これさ、見て。目を反転させてね。例えばこれでこう見ていくと、主文の明るいのお日様が見えてくるんだけど、これ逆でいくと、ここにさ、日というさ、別の字が見えてくるでしょ。だからこれ目がね、よく分かんなくなってくる。そういうことなんです。ということで、これをあとはこの線を太くしていけばいいだけということね。もうとりあえずこの線を太くしていくということに集中する、ね、この線を、だからこっちの残してる部分を細くしていくという感覚ではなくて、ここの白文として線を太くしていく、今白くこう抜けていく部分を太くしていく感覚。そうするとね、この真ん中難しいかね、くるっと回しちゃって、ここの線を細くする感覚ではなく、分かりますかね、太くする感覚、こっちの空いている部分を太くしていく感覚、太くしていく感覚。そうすれば、これは今白文掘ってます、白文を掘ってます、白文を掘ってます。主文は掘ってません。白文の感覚で言ってください。そうしたらもう全然全然余裕っしょ。だからね、主文が苦手な人はもう徹底的に白文を掘っているという感覚。今は線を細くしてるんじゃないよ、線を太くしてるんだよ。白い部分を、目を反転させてくださいね、目を反転させてくださいね、目を反転させれば、これはどう見ても白文ではなくて主文に見えてくるはず、主文に見えてくるはず。はい、
まあ多少線が欠けちゃっても全然いいからね。という感じなんですよ。ほらもうだいぶ線が細くなってきたんじゃない、太くなってきたんです、太くなってきたんです、線がどんどん太くなっていきます。今は主文を彫ってます。だけれども白文を彫ってるというイメージを徹底的に頭の中で残そう残そうと思うと難しい。うわこの線を、この線を残そうと思ってやるとドキドキしちゃうけれども、この線を太くしようと思うとね、意外にいけます。白文得意な人はね。だ要は主文得意な人は逆にあの白文を彫るときに主文を彫るという感じね、線を残すという感じでいくっていうことですよ。得意な方のやり方を持って、彫っていきましょうという感じですね。まあだいぶ細くなって、まあこれは見本だからね、こんな感じで、はいと。ね。っていう感じでね、こんな感じ。はい。さっきのね。という感じでですね、白文が彫れれば主文が彫れる、主文が彫れれば白文が彫れる、両方彫れない人は頑張って線を彫る練習をするということでね、まあ要はもっと言ったら線が1本引ければ主文も白文も全部いけるということです。はい、ということで今日の おさらいをしますと、主文が苦手な人ね、この線を残していくのが苦手な人は、この線を残していくのが苦手な人は線を残すんではなくて、この間のここの部分、ここの部分、ここの部分を白文を彫っていくと、そういう意識を持ってすれば全くもって世界がガラッと変わって見えるという話でした。はい、ということでね、今日のね、篆刻講座はこんな感じで終わりたいと思います。ではまた次の動画で会いましょう。再見、バイバイ。